はい、おはようございます。以上です。2週間ぶりにね、声が開きました。いやー、ちょっと今日はね、自分で釣りたい、やりたい釣りをね、したいなと思いまして、なのでバスフィッシングらしいバスフィッシングといいますか、ちょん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 とかじゃなくて、カバーの最奥に突っ込んでボンみたいな。もともと僕野池でやってたんで、なんかそういう釣りが本当は好きなんですよね。フィネスだとかやって釣れるんだけど、ちょっともう好きな釣りをね、やっていきたいなと。最終的にはフィネスやってるかもしれないけど、どうなんだろうね。なんか投げ飛ばしたいよね。いいじゃん。羊羹来ました。相変わらずアズとモアムだね。今ね、大ちゃん釣ってたからちょっと往復かしようかね。なんかこんな景色だった気がするね、彼が釣ってたの。2メーターというのがある。深いね。
っしゃい来たよ来たよ、うえい来たよ。おい、なくなっちゃったけど、今日100円、オープンで100円で買ったジグヘッドと、あそこですね、なんだ、アズトモのレッキングローカー。やったよー、出たー、いいじゃん、うい、やったね。おお30ちょいぐらいかな。それでも嬉しいぜ。やりました。調子に乗ってどんどんこの穴攻めでいきましょう。穴攻め、危ない。ちなみにこの穴めっちゃ引っかかって死ぬんで、水中の金とか取れた。あー、切れた。あー、巻かれた。やっちまった。おお、でかかったんちゃう今マジかよ超おもれえじゃん。